ルモンです。一緒です。ポップコーンやってきます。はい、おはようございます。少し夜だけどね、寝たらそのままもうずっと寝落ちして、今朝です。これ飲んできます。今日は結構青空です。
はい、そろそろ撤収したいと思います。はい、撤収完了です。で、今日は、なんだっけ、飲んで食って寝て焚き火して、それだけの動画でした。また、ちょっと人多くてちょっと喋りづらいとこあったんで、なかなか喋りなかったけども、これはこれで全然自分で楽しかったんで、また今度やりたいと思うんで、またよろしくお願いします。またね。